ついてる。あれなかったね、ポンポンポン。そうだね。あ、これが三尺玉じゃなかったんだ。あ、違った。これだ。これが三尺玉だ。だったらもっとすぐズドーンとくる感じだから。あーでもこんな。これは三尺だからね。四尺がどんなだろう。ユタピッシュ。ユあタユタユタピッシュ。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 はいよ。ユタ写真ピッシュ。ユタ写真ピッシュ。写真ピッシュ。写真ピッシュ。